瓜二つの死体。救急医である自分の前に現れた、身元不明の溺死体。これは事故なのか。しかし頭には殴られた後、一体誰がこの人物を殺したのか。なぜ、私と同じ顔をしているのか。そして謎は深まるばかり。新たな死者が現れ、真相へと近づくほどに、さらなる闇が姿を現す。医師としての使命と、芽生えた探偵のような好奇心。この禁忌の連鎖は、一体どこへ。